逃げましたか。花木の分際で。空、大地、風、行かないと。紫の闇、黒き外洋、バルト・アンデルス。あそこに剣が。空に、もう少し近くまで行けばいいのに。アトランティアの動きを警戒しないといけない。そっか、せっかく持ってきたのに取られたら嫌だもんね。左目、闇のソードアイズ。それじゃ刃の仲間、先手必勝。アーチャー。私は群れるのが好きではありません。では、刃王の仲間じゃないんだ。私は闇の紫のソードアイズ、リローブです。光の青きソードアイズ、空竜よ。僕は弟のロンだい。驚かせてすまなかった。ロンは少しおっちょこちょいなところがあって。ごめんなさい。ま、出来の悪い奴ほど可愛いってね。出来が悪くてすみませんね。出来の悪いものが可愛い。私はそうは思わない。では一緒に行こうよ。言いましたよね、私は群れるのは好きではないと。ここがフルーツシティか。農業国レムリオンの中で果物生産量ナンバーワンの町だ。最高のスイーツを見つけるぞ。見つけるのはソードアイズ。それは剣に任せたから。剣、はがくれ。山を飛び谷も越えて、ソードアイズを探したが収穫なし。無念でござる。こっちもだ。よし、次はこの町でソードアイズを探すべし。見つからないな。腹減った。食べるでござるか。お、なんだそれ。忍者玉でござる。忍者玉。我がコルガに伝わる栄養満点の携帯食でござる。へえ、ほんじゃいただきます。はっ。ああ、こら食べ過ぎでござる。大げさだな。よっ、なんなのこれ。苦しい。忍者玉は一粒で一食分。おそらくお主は5日分は食べたようでござる。それ先に言ってよ。剣。あ、空、ロン。お主が空だ。拙者は光の緑のソードアイズ、ハガクレ、忍者でござる。私は空、光の青きソードアイズ、ドロイド職人だ。弟のロンです。あ、おっと、忘れていた。すまぬ。これが友のハヤテ丸だ。大きな鳥さんだね。久しぶりだな。ここに何しに。わかった、機械の出張修理だろ。剣、お前を追ってきたんだ。え、知っているだろう、刃王が不穏な動きをしていること。ああ、だから早く仲間のソードアイズを集めたいんだ。今までの俺はアトランティアをただ毛嫌いするだけだった。でも刃王が動き出したら、カマータの町だっていつかは危ない目に。だったらちゃんと自分の目で現状を見てみたい。だから同行させてくれ。いいぜ、最高だよ、空が仲間になってくれるなんて。仲間か。一緒にソードアイズを探そうぜ。ああ。あ、闇の紫のソードアイズ、
さっきあったよね。闇の紫？それじゃ刃王とは関係ない。でもかなり偏屈なやつだった。偏屈なソラニーが言うんだからよっぽどだよ。おん。おそらくこの町に来ているはずだ。この町に。グレープフルーツのいいとこ取りの果物は何？ここの特産品のオレポンじゃ。これ、どこになってるんですか？さすがにここにはソードアイズはいないでござる。君は知らないんだね。ん？だったら、聞いてくれないか？その葉を揺らして、伝えてくれないかい？木に話しかけてるけど。なんとも面妖な。大地に張り巡らせるその目で遠く、ずっと遠くの仲間たちに。もしもし、それ木でござるよ。知ってる。だから聞いてる。僕はスオウ。俺、剣。葉隠れでござる。僕はロン。こっちはソラニ。ねえ、君たち知らない？すべての命に力をくれる魔法の木を。うん。魔法の木？緑神の霊木のことでござるか？緑神の霊木、それはどこに？拙者のふるさと、コルガ村の近くにござる。じゃあ、一緒に行こうよ。困った時はお互い様だろ。剣。はがくれ、案内よろしく。任せるでござる。探しましたよ。ダメじゃないですか。勝手なことをしたら。リローブ、知ってるのか？闇の紫のソードアイズだ。あいつが。こんにちは。そう。世界は広い。オレポンスイーツに使ったら。見つけた。爆発？何すんだよ。何？何なのこれ？キソプロ。何するの？いいじゃないですか。これと同じで育ちの悪いやつなんですから。何よその言い方。存在してはいけないものです。わかりますよ。そう。どうなってんの？ブリンガーは答える。異形のものだ。スオウは人間じゃない。どうして僕のことが嫌いなの？出来損ないだからです。許して。いけないところは直します。必ず望むものになるから。作り直せばいいことです。離せ。勝負だ。リローブ、私がやる。私、あなたを許せない。許せない？まあいいでしょう。人形が目を覚ますまでの暇つぶしにちょうどいい。入手済みか。ソードブレイク。キューピッドをレベル2で召喚したキザクラに対して、第2ターン、リローブは
ダークソードオールをレベル2で送り出し、召喚時効果で1枚ドロー。